あ、出てきましたね。女子の跳馬は2回飛んでいい方が得点になりますが、その1回目の前転前宙から半分ひねってきました。アジア大会で、まあ、男子も含めてただ一つの金メダルを取った跳馬の、はい、素晴らしいですよね。彼女は非常に脚力がありますからね、はい、高さが十分あります、はい。これが今ビデオテープで紹介しましたのが瀬尾京子さんの跳馬9.775 という得点でした。なお2回目は 9.75 でした。まあ高校3年生になってアジア大会、まあ池谷も鉄棒で、銀、はい、という、まあ、小菅さんもね、ゆかで、頑張りましたよね。頑張りましたけれども、はい、